先日、鳥取市にある小山池で行われていたのは、うわ、でかっ、でかっ、めっちゃでかいの。およそ240人が参加したしじみのつかみ取り体験。子供から大人まで袋いっぱいに大和しじみを取っていました。口の中に手突っ込んで一気に取ってみて、あるかなって。小山池のしじみの特徴は大粒で肉厚なこと。取れたてを味わった子供たちは、しじみが弾力があってふわふわしてる感じで美味しかったです。その味の評判は広がりを見せていて、鳥取市内のスーパーでも。こちらありました。パッケージに大きく地物と書かれ、小山池のしじみが売られています。この日も続々としじみを手に取る客の姿が見られました。鳥取市はなんかね、給料日なのかな、ないんで、大きさもなんか程よい大きさなんで、夕飯にしじみのお汁をします。身がしっかりしてブリブリして弾力があってとても美味しいです。売れ行きは好調で、お客さんも反応もだんだん良くなってきてはいますね。売り場に出てなかった時期もあったんで、やっと出てきたかみたいな感じで。一時期姿を消していたという小山池のしじみですが、実はここ数年豊漁が続いているのです。その理由を探るべく私たちは漁に密着。午前7時、しじみ漁の1日が始まります。今絶好、この水見ればわかったが、これ餌ができてた、最高だ。これしじみにとってはね。そう話すのは、小山池漁協の組合長を務める村上和夫さん、80歳です。しじみにとっては最高だという池の状態。実際にカゴを下ろし、わずか5分ほど船を動かすだけで、この1回でおよそ10キロのしじみが水揚げされます。しかし過去には、事故の名は2時間引っ張ってもらえるか。こちらは2010年の小山池の映像です。水面を覆っているのはシやアオコ。水質が悪く、とてもシジミ漁ができる状況ではありませんでした。そこで行われたのが、海と池の間にある水門の開放です。塩分濃度を調整した結果、餌となる植物プランクトンが増え、シジミが育つ環境に。2014年には30年ぶりのシジミ漁が復活したのです。それから10年、これが10年前の夢ですがね、私の夢だったな。これ漁獲量は年々上昇し、去年は190トンの水揚げを記録。この10年で10倍近くまで増加しました。定期的に小山池のしじみについて調査分析している鳥取県栽培漁業センター、この日顕微鏡で調べていたのが、これ一つがちょうど卵になってまして、うん、でここに精子がつくと受精しまして、うん、シジミの赤ちゃんができるという。産卵期を迎えている今、親の貝が卵を産んでいるか調べています。小山池のシジミの資源量は推計で1000トン以上。多くのシジミが卵子や精子をしっかりと持っていることが確認されたため、今後も持続的な漁ができるのではと分析しています。調査しているところでも順調に育っている状況にありますし、まあ、漁協さんもよく取れるというふうにおっしゃられてますので、状態としてはいいと思います。
週に4日、1人当たり1日50キロまでの制限を設けて行われるシジミ漁。池から戻るとすぐに進められるのが出荷に向けての準備です。今音を聞いて殻を抜いてます。一つ一つ音を聞きながら中身がないシジミなどを覗いていきます。出荷先は主に鳥取市内のほか関西や愛知県。しかしここに漁協が抱えるある課題がありました。もうちょっと出荷はできるとは思うんですけども、はい、知名度とか上がってきて、そうですね、取ってもらえるようになればありがたいですけども、はい、復活してからまだ10年と歴史が浅い小山池のしじみ。県外では知名度が低いため漁獲量は増やしたいものの、出荷先が少ないことが現状なのだそうです。そうした中、少しでも多くの消費者へ届けたい。そのために宝の山の池にできるだか、それから宝の山になるにはやはり努力しないといけないな。要するにない資金を作っていかなね。やっぱりブランド化していかないといけんですんだ。これが一番です。目指すは鳥取県を代表する新たな特産品の一つへ。漁の復活から10年、その挑戦は続きます。